鍵をなくしたのか。鍵じゃないよ、フライパンさ。この小屋はずっと空き家だったのさ。戦が始まる前の晩、男が自分の家みたいな顔して入ってった。私は窓から見てたんだけど、こっちに気づいたのかね、次に見た時にそいつがこっちに向かってきてたんだよ。だからフライパンを掴んだの、身を守るためにね。でもそいつは丁寧に聞いてきたのさ。ばあさん、カバの樹皮はあるか、それかリラの実や石炭はって。ないって言ったよ。夜にそんなたわごとで人を困らせるのはバカに決まってんだ。でもそいつは聞こえないみたいにじーっとフライパンを見てた。そしたら、それを貸せ、朝には返すって言うんだ。真っ暗な中で何を焼くってのかね。でも私は優しいから渡したのさ。面白い。それからどうなった。夜明け前に別のやつが小屋に来た。でも朝に出てったのは最初の人だけ。扉に鍵をかけて馬に飛び乗って、そいつとフライパンを見たのはそれが最後さ。古くてすすけて大した価値はないだろうけど、あれしかないんだよ。あんた、このばあさんのフライパンを持ってきてくれんかね。あの扉は私には破れん。それに実を言うと怖いのさ。おかしな匂いがして、多分もう一人のやつがあの中で死んでるんだよ。フライパンの依頼は初めてだ。よし、入って調べてみよう。ここで待っていてくれ。危険があるといけない。死体だ。この匂いの元はこれか。絞殺されてる。それと古傷がいくつか。兵士だったのかもしれん。何の音だい。割れた片眼鏡か。面白い。でも独り言を言うとボケたって言われるのさ。ばあさんのフライパン、綺麗に磨かれてるな。謎の男はすすが欲しかったのは、インクを作り手紙を書くために。フライパンはあったかい。書類だ。ほとんど燃えているが読める部分もあるな。ほら、フライパンだ。私のはすすで黒焦げだったのに。自分が写ってるのは若い頃なら嬉しかったけど。男が欲しかったのはすすだ。インクを作るためにな。緊急の手紙を書きたかったんだろう。他の書類も慌てて燃やしていた。それでもう一人は死んでいた。人を集めて村外れにでも埋めてやれ。四季に荒らされないように深くな。それから忠告しておくが、このことはニルフガード人には話すな。ちょっと待って、感謝の印をあげる。どうぞ旅に使って。さあ、今夜は美味しいコクチマスを焼いて。